カタンカタン、カタンごと一両、カタンカタン。カタンカタン、カタンごと二両、カタンカタン。カタンカタン、カタンごと三両、カタンカタン。カタンカタン、カタンごと四両、カタンカタン。カタンカタン、カタンごと五両、カタンカタン。カタンカタン、カタンごと六両、カタンカタン。新幹線の名前でひらがなを勉強しよう。はやぶさ、
ガタンゴトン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 輝きガタンゴトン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 小町ガタンゴトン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 のぞみガタンゴトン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 みずほガタンゴトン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 桜ガタンゴトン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 ツバメガタンゴトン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 ドクターイエローガタンゴトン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 アンパンマンガタンゴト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 ン
ガタンゴトン、シュー。輝き。輝きはピカピカの新幹線体は青と金色でキラキラ長い罠でビューンって走るよ。輝きは東京と金沢を結ぶ北陸新幹線の一番速い電車。次は何の新幹線かな？ガタンゴトン、はやぶさ。はやぶさは緑と白の新幹線長い罠ですごくかっこいい。一番速いって自慢してるよ。はやぶさは東北と北海道をつなぐとっても長い新幹線。次は何の新幹線かな？ガタンゴトン、こまち。こまちは赤と白のかわいい電車はやぶさと仲良しで一緒に走ることもあるよ。小さくてすばしっこいの。こまちは秋田と東京を行ったり来たり、秋田新幹線のヒーロー。次は何の新幹線かな？ガタンゴトン、ドクターイエローは黄色の新幹線。普通は乗れないと区別な電車だよ。レールの病気を治してくれるお医者さん。ドクターイエローは東海道と山陽をパトロール。みんなの新幹線を守ってくれるよ。次は何の電車かな？モノレールは空を走る電車。一つのレールの上をすいすい高いところから街がよく見えるよ。モノレールは東京や大阪など。次のお話でどの電車を紹介してほしい？新幹線と一緒にもぐらたたきで遊ぼう。Let's go!ぴょんぴょん。ゴトンゴトン、ゴトンゴトン、ゴトンゴトン。新幹線だよ。一緒に旅に出よう。ガタンゴトン、ゴトンゴトン、ゴトンゴトン、ゴトンゴトン。
カタンカタン。カタンカタン。カタンゴトン。カタンゴトン。カタンカタン。カタンゴトン。カタンゴトン。シュー。カタンゴトン。カタンゴトン。シュー。ぴょんぴょん。カタンカタン。ゴトンゴトン。ゴトンゴトン。カタンカタン。カタンカタン。カタンゴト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 ン。バイバイ。やった。今日は一番早い電車を探しに行こう。さあ、始めよう。カタンゴトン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 。誰が一番にゴールするかな？一緒に見てみよう。カタンゴトン。カタンゴトン。カタンゴトン。シュー。やった。小町がゴールした。バイバイ。ぴょんぴょん。カタンゴトン。カタンゴトン。シュー。
1カタンゴトンカタンゴトン1、2カタンゴトンカタンゴトン1、2、3カタンゴトンカタンゴトン1、2、3、4カタンゴトンカタンゴトン1、2、3、4、5カタンゴトンカタンゴトン1、2、3、4、5、6カタンゴトンカタンゴトン1、2、3、4、5、6、7カタンゴトンカタンゴトン1、2、3、4、5、6、7、8カタンゴトンカタンゴトン1、2、3、4、5、6、7、8、9カタンゴトンカタンゴトン1、2、3、4、5、6、7、8、9、10カタンゴトンカタンゴトンカタンゴトン10新幹線はどっちかな？ドクターイエローはどっちかな？どっちの絵を選ぶ？3, 2, 1. ドクターイエローは黄色の新幹線普通は乗れないと区別な電車だよ。レールの病気を治してくれるお医者さん。輝きはどっち？どっちの絵を選ぶ？3, 2, 1. 輝きはピカピカの新幹線からだわ。青と金色でキラキラ長い罠でビューンって走るよ。小町はどっち？どっちの絵を選ぶ？3, 2, 1. 小町は赤と白のかわいい電車はやぶさと仲良しで一緒に走ることもあるよ。小さくてすばしっこいの。
はやぶさはどっちかな？どっちの絵を選ぶ？ 3, 2, 1. はやぶさは緑と白の新幹線長い罠ですごくかっこいい。一番速いって自慢してるよ。バイバイ。